FFG のすべてが F になる。なる。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。おはようございます。おはようございます。珍しい2人ですよ、今日は。本日はね、僕とゆいくんで、久々だね。久しぶりですよ、うん、あれ2人で出たことあったっけ。一番最初僕が出た時。あー、そっか。その時2人やった。2人だっけ。そう、まだ全然喋れてなかったんですけど。懐かしいね。それ何月。僕、多分僕のバースデー前だから7月。ああ、その頃か。あ、でも結構でしょ、半年ぐらい。最近って思うとさ、うん、まあ、6月ぶっちゃけ最近じゃん。まあ確かに、あっという間だね。早いっすよ。半年って感じしないよね。あっという間に。もう2ヶ月ぐらいの気がする。2人ともスーツだし、うん、スーツじゃないけど僕は今日ちょっとかっちりめなんですよ。なんか久々に出るから気合入れてきちゃったね、うん、気合が。乾杯しますか。乾杯しよう。いただきます。乾杯。うい、お疲れ。あ、これ、そうだな、今日ソロングは。見えないんだよね、それ。あ、これどうしたらいいんだ。コメントしとくぞ。前回、久しぶり。今日はフルハウスです。今日はフルハウスです。後ほどね、サプライズゲストは来るかもしれない。あえてふざけますね。あえてね。あえて、うん、いや、なんかどうだろうね、今日コメント目標。いや、まあ毎回コメント数1000は行きたいね。1000ですね。うん、リスナーさんの協力が必要だから。テンション低い。俺らね、多分2人ともテンション低いっていつも言われるんですよ、この時間は特にね。まあそうっすね、お酒飲んでないですからね、うん、だってまだ C だぜ。なんか昔深夜にやってた時はすげえテンション高かった、逆に。らしいですね、みんな営業終わりしてたんでしょ、うん、そう、もう泥酔しちゃうからね。いや、なんか会話になってない。会話とか全然拾わないし、ただわちゃわちゃしてる愉快なやつらなんだ。どうなんだろう、うん、あっという間でも時間過ぎそうだけど。30分枠とかだったからな、その時。あ、そうなんすか。うん、だからそっから1時間枠になって、はい、あのこの時間になった時に。ああ、そうなんすね。うん、最初長えなと思ってたけど、意外と1時間もあっという間なんだよね。コメントをたくさんください。コメント全然見えない。久しぶりに2人見た。確かにそう、あんまり最近絡んでなかったですね、全然。あれ、前回ユイが出たの。あ、前回この間はユウシとランダーですかね、フルハウスと。その前、ユウシとユイだっけ。だったと思います、うん、多分。めっちゃディスられてる、うん、じゃあテンションは別に低くない。普通なの、これが。これが普通。うん、なんかランとかね、いると、ランラン結構ね、うん、うまいからね、こういうのは。そうそうそう、俺らコミュ障なのかな。でしょうね。ちょっと性格あるよね。いや、ただ今日久々にタイムラインにね、あの宣伝しちゃったから、どんどんコメント欲しいね。欲しい。俺も今日拡散しまくったから。そう、なんかイベントがあるんですよ、実は。実は近々ね。そう、近々。もう、うん、今宣伝しちゃおうかな。もういいんじゃないですか。むしろ今日それで1時間終わってもいいんじゃないかな。、まあ、俺は思ってます。あさってのですね、木曜日17日、バースデーイベントさせていただきます。よっ、タイさんのバースデーイベントですよ。ちなみに今日開けたら俺誕生日だからね。リアルバースですか。リアル。マジですか。16だから。おめでとうございます。というものだね。それ、あの12日もあったら言って。先に言っときますね。いや、向かい酒だわ。そうですね、コメント拾っていきますよ。うん、拾っていこう。スーツデーではないですよ、ちなみに。割と多いね、最近俺たち。多いですね、こういうスーツみたいな格好。仕事した気になりますからね。うん、まあ、締まるよね、やっぱり。気も引き締まるし。あ、お茶ありがとうございます。お茶。お茶。それあれでしょ、ツイキャスでしょ。
最近みんなやってるけど、みんなね、最近うちの店の人たちがね、ツイキャスツイキャスしてて、ほんとに俺できなくて。あれですか、うん、恥ずかしい。いや、面白いですよ、多分。いい暇つぶしにはなりますよ。お茶投げてる程度がいい。ほんとにランランは来ません、ごめんなさい。今日は来ないんですよ。お店にはいますよ、でもお酒飲んでもテンション低いあと30分ぐらいしたら多分。カイさんはね、26になるんですよ。よ、気づけば26だわ。そっか、今同い年ですね。うん、歌舞伎町初めて来た時は19歳だったかな。あれ結構長くないですか。もうそうだね、なんだかんだ大先輩ですね。7年目とかになるのかな。もうこんなに長くいると思わなかったからね。やっぱそうですよね、うん、あの歌舞伎町のさ、ゴジラのビルあるでしょ。はいはい、東宝ですか。あれがさら地だった時に、はい、まあなんていうの、この建物が出来上がるのが2015年の何月か、はいはいはい、それ見た時に絶対いねえなって思ってたけど、うん、完成しちゃったね完成しちゃったね。月日があっという間に。あっという間だよ。ちょっと感動しそうですね。でもできたっつっていや、どうなるんだろうとかずっと気になってたけどね。普通の映画館とかね、行ったことないけど、あそこでもめちゃくちゃいいですよ、うん、綺麗って言うよね。花見さんと2人で映画結構見に行くんですよなんか毎週行ってない。そう、毎週男2人で行ったら結構寂しいんだよね、あれ。そう、あんまり俺気にしないけど。ほんとっすか。みんなやっぱあそこってアフターとかで使う人多いから。まあカップルとかね、多いだろうね。こっちのコメントが全然見えない。ほんと目悪いんです。テンション上がるとやばいですよ。カイさんはやばいですよ。ゴジラみたいなもん怪獣だから怪獣みたいなの。でもお店ではあんまり出ないです。それがせめてもの仕事意識プロだな。最近ちょっと控えめにしてるんだよね。あ、本当ですか。本当に体も辛いし、飲みすぎるとお酒ないと生きていけないでしょ、うん、そんでね、ちょっとこう自覚を持って過ごそうかなと思ってライトさんも来ません、ユーシも来ません。バースデーはかなり飲まされるんですか。飲みますね、多分いっぱい。まあありがたいよね、いっぱい飲ませて酔っ払わせてくれたら。早い時間帯で潰したいですね早い時間にせめて。いや僕思うんですよ、ちょっと、うん、時間終わる、営業終わるギリギリにシャンパンがバーって出るじゃないですか、うん、結構、うん、それどうなのかな。あれね、きついね。でしょ。なんでかっていうと、うん、まあ飲みもきついんだけど、うん、記憶がなくなるから。間違いない。まあなんか申し訳ないよね、せっかく入れていただいたお客さんに。見送りだけはね、ちゃんとしたいから。うん、でもペース良くない、コメント。いいっすよ、ペースに。あ、これやっぱりタイムラインに更新しといてよかった。いや本当に、俺ツイッターも返したでしょ。フェイスブックまで書いて、ちゃんと。嬉しいねテキーラは出ないね、さすがに。さすがにイベントに出てきたら俺は返す。テキーラテキーラ出す人いたら返しちゃう。うん、殺す気かって、うん、早い時間帯だったらちょっと飲むかもしれないけど、まあ、テンション上げるに一杯ぐらいだね、せめて、うん、潰れちゃうよ。記憶がなくなる、でも記憶なくなる、まあ、飲まないとダメですよね、イベントは。うん、唯記憶なくなんないよね。僕ないですね、全然ね。僕、なんでかな、超気張りますね。なんだかんだ、唯強いんだよね。強いですかね、うん、でもプライベートだったらもう速攻してみますよ。もうでもやっぱ気張ってんのかな、仕事意識だと思うよ。でしょうね、やっぱ仕事大好きなんだろうな、多分。まあやっぱり真面目だからねゆいちゃんは。なんだかんだね、うん、本当に。そういえばで前も言ってたような気がする、うん、ああ真面目だからこそね。そう、うん、そうだよね、主任になってから。ああ本当に。なんと、ゆいくんが今月からフルハウスの主任で。なんかね、皆さんのおかげです、ほんとに。主任に昇格しました、おめでとう。あざっすいや、ここまで来ましたね、ついに。いやいや、それだよね、カイさんのおかげですよ、うん、真面目だからこそ、仕事熱心だからこそ、そういう風な役職が。のくせにあんま出勤してないんですけどね、申し訳ない
まあ忙しいからね。ね、主任ってかっこいい、確かに。でもね、今ね、呼ばれるときに名前をゆい主任って言われるんだけど、それがゆうしくんに聞こえる。ゆいしん、ゆいしんって言うんだけど、ゆうしくんも振り返ってね、あいつが一緒に呼ばれちゃうんだよね。あれ昇格したっけ。そうそう、お前いつの間に主任だろっつって、うん、そうそう、こう結構間違えられる。顔はもう間違えられなくなったけど。お酒の失敗談はたくさんありますよ。歌舞伎町に来て僕ないですもん。俺ちょっと一つ言わせてもらっていい？はい。あの別に俺隠してないから本名を、はい、いいんだけど、はい、大ちゃんってやめとこ。やめとこ。これは多分あれですよね。いや全然俺先ほどのあれでしょうね。全然本名公言してるから問題はないんだけど、なんか照れる。じゃ本当にこれやめてほしいな。あ。いらっしゃいませ。お、今日早いじゃないですか。早い早い、30分ぐらいに来るのかと思った。今日意外にサプライズゲストが。サプライズゲストですね。なんでか聞いて。あ、ほらやっぱり、ほらボーダー、やっぱりボーダー、やっぱりボーダー、絶対ボーダー来てくると思うな。俺これに出るんやったらボーダーで来なかった。でも黒だった、黒だった。じゃあのみんなの期待に応えようね。さっきさん真ん中来ます。いや行きません。いやバランス悪いから。バランスいいやろ。じゃバランス悪い、カッチリしてる。いややっぱ真ん中でしょ。バランスちょうどいいやつ。デブやし。いやデブじゃねえし、普通だし。さっきさん最近どうすか。何が。さっきさんです。ダイエットはね、もうしてません。おはようございます。何くん。さっきさん、誕生ですか。僕、ゆいくんですよ。自分でくんづける。わぁ、珍しい3人、超珍しい、マジで。でも、ちょっと嬉しいな。多分一番最初に飯行ったのって、この3人の、うん、多分。そうなんや。いやいや、一番誘ってくるかな。いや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 、お前は誘った記憶はあるから。でも、さすが一番最初、誰とご飯行ったって言われたら覚えてるな。よく言ってたっすね。なあ、あの時は太らなかったもんな。超懐かしい。まさかここまでいると思わなかった。俺も本当に。俺もう3週間連続これで出んねんけど。大好きでしょ、ニコ生。いや、ニコ生の本当大好きなのか暇なのかどっちか。大好きと願います。僕は本当気軽に来ますよね、誘ったら。しかもこれだけは。こいつ今日誘ってきたの。朝の11時やで。いや、まだいいじゃないですか。結構遅くまで。俺もでもそれぐらいですよ、今日決まったの。いや、お前仕事してるやん。あ、まあそうですけど、まあ俺起きてゲームしてたけど。だから俺、ゆいと一緒に誘ったんですよ。だからゆい誘って一緒に来ようっつって、で、ゆいっつったら、あ、なんか3人で久しぶりに出たいなと思って誘ったんですよ。11時な。11時、いいじゃないですか。でも起きてた。起きてた。休みですからね。関係ねえわ。休み普通寝るやろ、人間。たくさん乾杯しましょう。なんで。いいよ。いや、はい、飲みたいでしょ。よし、はい、いやもう飲んできてし、飲んできてし。じゃあ飲みましょう。拾うなし、拾うなし。はい、乾杯。お疲れっす。おいっす。なんでストロングしかないですか。知らん。まあ飲んどこよ。本当安定だよ、さっきさんは。君たち仕事でしょ、この後。そうっすね。まあ、仕事意識高いんで潰れないっす。うん、ランはきっと暇ないもんな。みんな見てんでしょうね。本当全然見えない。すげえなんかコアな話が出てきたもん。マスカ。俺切れとしたし、今日したし。俺抜けたし。抜けたっすか。特に抜けたし。え。順号が当たらないんですよ。みんな分からないかもしれないですけど、クルハースは金曜休みです。はい、金曜です。金曜日みんな休む日何しとん。何してんすかね。僕は仕事してますね、うん、ああ、そうかそうか。はい、なんかお前非合法なもの売ってるもんな。でも、それやめてくださいよ。悪いところだよ。れっきとしたちゃんと商品ですから。ちゃんとやっぱ自分とこの商品使うの。え、使いますよ、僕は。あ、嘘ついた今。いや、使いますよ。お前絶対 DHC やん。DHC、サプリしか飲まない。サプリしか飲まない。チョイスが DHC。 うちの会社めっちゃ使ってたの昔。アムウェイ。なんすか。アムウェイ。アムウェイってなんすか。うん、マイナーどころ行った。大体知らねえだろうな。ちょっと悲しい。勧誘されたやつしか知らんかった。ハーブじゃないよ。ハーブ売ってるってすごいな。違う違う、本当に全然本当にいいお店なんで。何売っとん。化粧品とか海賊版の DVD とか、はい、言った何回目ですか。俺は超言ってますよ。
いつ来てくれるんですか、僕の店。誰が？来てください。いや、さっきさんも。何しに？化粧品さんに。ぽいに来てください。俺そんなおしゃれな生活してたから。わざわざこいつの店に化粧品を買いに行かなあかんような。ニュースキン来てください。俺ニュースキンめっちゃ凍ってた。ニュースキン今使ってます？もう使ってない。これまだたまに使ってますよ。君何飲んでるの？氷結飲んでます。氷結しか無視ないですから。ストロングしかなかったんで。あ、さきさん判例じゃないですか。海賊版の消しゴムじゃない、じゃ DVD K-POP の見えないから。韓国のお店です。いや、お前ら二人とも目悪い。目悪い。僕超悪いですよ。コンタクトしますけど一応。じゃ貸してやれよ。いやでも見えないですよ。俺もコンタクトどう入ってるんだけど、あの乱視がもうひどいから。お前らも珍しい光景だな。年寄りの集まりみたいな。ちょっと透明にしないと見えないんだよ。これ見えへんってヤバくないよ。え、俺何も見えないですよ。マジですか。あそこの字も見えない。俺とゆりすごい乱視がひどくて全然見えない。コンタクトしても 0.3 ぐらい見えるぐらい。コンタクトいらんやんじゃん。いやでも歩けるですやっと。それで何しんのお前。歩けるですやっと。あ、やっと歩けるですよ 0.3 で。歩かせてくださいよ僕も。お前新大久保に染まってんじゃん。片言になりだしたし。全然染まってない。染まってないですよ全然。お前なんか駅前でこうやって手とか踏んだよ。4人ぐらいでアイドルでしょ。アイドル。お母さんニュースキン、ニュースキンってなんすか。化粧品？まあ化粧品とか。インターネットで調べろ。後で調べますじゃん。なんかネズミ講みたいな。ああ言っちゃった。悪いこと言ったらね。俺はそんなに今伏せたよ。お母さん会員だって。これヤバいやつなんですか。これいや会員やと変われへん。あ、そうなんですか。うちすげえ母ちゃん会員でしょ、姉貴会員でしょ、妹も会員だから。で、俺勝手に会員になってた。なんか枠を増やポイント貯まるから。枠を増やせばポイント貯まるとかね。あポイント貯まるもん。やられてますね、うち。辛いな。俺元カノ会員やった。絶対で言われたでしょ。よかったらって。さきさんも言われたでしょ。いやいや、よかったらなんてそんな優しくないよ。強制的、強制的。嫌だな、そんな女。ネズミコ。じゃあでも自分で買うてへんで。ああ、そういうこと、そういうこと。もういいからこれ使いな、みたいな。あんま良さよくわからんかったけど。でもまださきさんが使ってる頃、すげえテンション上がったの。遊びに行ってさきさん家に、そのずっと昔だけど、ニュースキン全く同じの使ってたから。あ、これ使ってるんですか。めっちゃ高いんですよね、俺。仲間がいた。買わされてる仲間いた。カモ2人が集まった。だってシャンプー1本5000円とかするから。マジですか。無駄に高い。まあでもいいものならきっといいんやろな。でも確かにいいんですよね。いいと思わないとやっていけないですよ。そうそうそう。ポジティブに。スキンヘッドやったらほとんどいらんからな、シャンプー。まあ、石鹸でいいよ。俺も一回してみたいですね、石鹸。ただよくわからんけど、石鹸でいいのか謎の話よ。スキンヘッドやから石鹸でいいっていう。いいんじゃないですか。泡立てればいいんじゃないですか。肌だから、うん、ハゲだから。ハゲだし、肌だし。だから、そのあれ、後ろじゃないでも。まあ、確かに。え、でも超楽じゃないですか。羨ましい、本当に。一回で終わりじゃないですか。一回で。そんな一回で強調せんの。でも最近楽したいんですよね、本当に。人間として終わってきてんのお前。末期だな、本当に。髪の毛ってめんどくさいよね。スキンに、いや、修正したいじゃない。人類全員がスキンヘッドだったらどんなに楽か。いや、でもまあ個性ないでしょうね。ほんで朝ただも、汗ただもれる。誰でも。え、でもやっぱりブスバレちゃう。汗かいたらたまらん。ブスバレちゃう。似合う似合うもあるしな。確かに。スキンヘッドで美容師行ってさ、美容室行ってさ、シャンプーってどうなのよ。ブスパじゃないですか。マッサージ。いや、キュッキュしてくれるじゃないですか。ハゲラッチョ。すげえくだらん、今思いをしてるけど。ハゲラッチョ。M1 優勝できんじゃん。あ、面白かったっすね。見ました。見た見た。え、マジ面白かった。やっぱでもあの人のすごいな。敗者復活からでしたね、あのね。斎藤さん、大地さんがモノマネうまいんだよな。斎藤さんっすか。斎藤さんだぞ。俺でも意外に高橋花ですよ。意外に髪型似てるもんな。似てますね、似てます、結構。どうも、松浦綾と同じ29歳でーすって言うのだけは覚えてるんですよ。うん、そう、最近楽したい。楽したい、僕は。もう楽したいからそのコメント拾ったよね。ありがとうございます。まさに。あさきさん、
もう敗者復活の敗者間違えてるしな。さっきさ、思い出したんですけど、あ、忘れてじゃん。一回忘れた方がいいです。今日日あげた誕生日っす。おお、ほんまや。なんかください。ストロングでいい？ストロングある、あるある、いっぱいある。買ってくるよ、買ってくる。購入してまでいらない。そんなこと、誕生日プレゼント何欲しいん？逆に俺ももらってない。お金。もう最悪だ。そんなこと言うと俺ももらってない。変わった、人として変わったもん。これ誕生日何欲しいって言ってお金って出したらもう人生終わりやん。まあでも手っ取り早い。誕生日プレゼントなんか物欲もうなくなっちゃったんだよ。昔だったらなんかいろいろアクセサリーとかね欲しかったんですけど、いいんです、俺何でもかんでもなくしちゃうから自分が悪い。まあそうなんだけど、そうなんだけど、ね、酔いを我慢するっていうことないだろ。最近控えめにしてるっすよ。記憶飛ばすことも最近ないですよ、うん、いやあるんだろう。今考えたのちょっと減ったんだよ。前よりかは減ったんでしょ。まあでもだいぶ減りましたよ。落ち着いて飲んでる。性欲は、性欲人並みにはあるよ。性欲ないですね。下手かお前。ないよ、ない。すげえ申し訳な、ないことしたような罪悪感に駆られた。勝手に拾って罪悪感に駆られた。いいでしょ、いいでしょ。性欲な、俺結構みんな食いつきますよ意外に。本当ですか？いやだって拾うことないもん別に。いやゆいなんかもうあれだ、疲れてんだよ。いや食欲、食欲だな。そう食欲はあるんだけどね。こんだけデブになんだから。はい、本当に。あんなに痩せてたのに。ないけどね。いや今標準なんですよ多分。だから昔前がそうガリガリすぎた。そう昔と前どっち？昔どっちもいいじゃないですか。本当突っ込んでくるし。いやー癖になるわ。でどうでもいいけどなんで二人ともちょっとそんな清掃チックな感じなの？いや僕はずっとこれですよ最近。俺も最近、まあ勝ち目ですよ。スーツ着たのは久々ですけど、冬場結構スーツ多いです俺、うん、でしょ。仕事的にならないから私服だったらなんかちょっとだらけちゃったりするんだよね、うん、だらけるっていうか、うん、スーツの方がまあしっかりこう。いつまでそんなラフなんですかさっきさん。俺基本だらけてるからスーツ着ても変わらんもん。きっちりせえへんねんもん、どっち着たって。変わり映えがしない日々だよ。いいじゃないですか。内面に関しては、その割には俺ジャケット10着ぐらいロッカーに入ってもらう。え、くださいよじゃあ。やりません。なんでですか。2着くださいよ。若干持っていくな。1着2割だったら誕生日だし。それも要さんのジャケット。あ、そうなん。そう、僕スーツないっすもん。ダッセダッセイとか性格悪い。頭よく分からない色してるし。ちょうどいいっすよね、黒なんかこう、あのヘアカラーのあれみたいですよ。何分置いたパッケージみたいな。何分置いたらみたいな。お前の何分置かなかったそこまでいったら。でも今さどこの流行りとかないよねスーツ。ないっすね。そうっすね。な俺らの時代もな、浜野行っときゃ間違いないみたいな行っときゃあったけどな。行ったことないっすね俺。どう着こなすかとかっすよね要は。あんまり今こだわりないんじゃないの、うん、カジュアルスーツがいいっすよね。だからガチガチじゃなくてブーツインとかできるような青山でいいやんじゃん。いやいやもう誰が、あれ、なんだっけ。もういいや。お前ボケてきてんじゃん、また疲れたな。やっぱ見えない。あ、俺だから丸いとかの方が好きかも今。見ていいっすよ、貸しますよ。しゃーなしな、しゃーなし。割とちょうどいい。ジジイ貸してやるよ。適当に話しますから。あ、いいね、見えるよ。いや、そう見えるよな。でも丸いとかになるとちょっと大人っぽいよね。無駄に高いですね。どっちかっていうと。まだボブスとか着ます？着ないでしょ。俺ボブスあんまり買ったことない。いやもう30で Q2 やばくない？まあ確かに。そうか、もう30か。もうさきさんは大人です。いや本当大人ですもん。どうもありがとうございます。大人ですもん。気づけば30になってしまった。俺 Q2 に行く勇気ないもん今。この間久しぶりに行ったんすよ。確かに俺ですらちょっと危うかったっすね。俺もう Q2 行って頭おかしくなって、あの入り口入ったところのキティちゃんのチャリンコとか返そうになった。キラキラしてるやつ。それはやばい。ケンジさんの結婚式の余興の服を買いに渋谷行ったんすよ、うん、あれ渋谷行ったんや。ランと渋谷に行ったんすけど、もうほんとなんか空気が違いますね。
歩いてるだけで。そうね、でもカイちゃんももう大人になったもんね。もう本当に気づけば、気がつけば、気がつけば本当に気づけば。だって初めまして19歳よ。若かったのか。19、20、21、22、23。なんか俺もそれぐらいからでもいるような気がしますよ。でも渋谷ってあんま行かなくない？行かない。渋谷量ないですね。渋谷住んでる頃はやっぱり渋谷帰ってたけど、もちろん。確かに新宿に少し行くタイミングがない。全部揃えますもんね。用事ないですからね、まず渋谷に。肉横丁ぐらい用事あるとしたら。逆にどこ分かる？原宿なら行きますから。原宿行くんだ。一人で。友達おらんもんな。はい、竹下通りが友達ですもん。怖いわあそこが友達なお前が怖いわ親友だと思ってるかって。ちょっと鳥肌立つよそれ。マジ深く考えると。そろそろこいつなんか奇抜な格好で来ようとしてんじゃんまた勇士が真似しだすよ。勇士が一時期あったね、うん、なんか結衣がちょっと服装変えるとそれにつられて勇士も同じ服装になってきますよ。いや、そう、なぜか今しかもビッグバンにハマってるから、ね、今更そう、うちの店で DVD 買っていきやがった大好きなんだろうな、ユイのこといいと思うけどね。うちの店ってお前がやってるヒロシ君のことで。そうアホやな、あいつ。ユイ君のどれがええんやろ、どれがええんって言ったらちょっと似てる。全部買っていきやな、もう、とりあえずそう、あれ、似てるって言われるんだよ、G ドラゴンに。で、調子乗ってんだよ。判明します。韓国にハマってる。うん。えい。はいね。今日何日ですか？15。いや、もう中日。やーべ、26歳になっちゃうよ。どうしよう。何も変わんねえな。25歳も26か。そう思ったらでも長いですね。19からの付き合いって長いですね。さっきさんがまだ25とかだったでしょ。24、23、24。やっぱ、そんな若かったんですか。一応な。さっきさんだからあの時あんなファンキーな頭できたよな。それ羽生えてたもん、髪の毛。みんなだってこっから跳ねてましたよね、昔の写真見てるし。すごいすごい。もう今じゃ恥ずかしくて歩けないよね。頭でかけりゃいいみたいな感じだったよな。あ、でも昔よ。まあ確かにどこもそうじゃないですか。デカ盛り楽しいみたいな、うん、ライオンみたいなセッション。デカ盛りでかけりゃでかいほどかっこいいみたいな、モテるとか。マジき違うよな、勝手に感じてる。ブームって怖いですよね、ほんとに。確かに今単発しかいない。逆に俺ぐらいですげえ長いって言われますもん。俺も長いって言われる。いや長いっすよ、2人とも。なんだ韓国気取りのくせしてる。いや気取りじゃない。あ、気取りっすかね。そうだそうだ、韓国人だと思ってる俺。こんにちは、せよ。コメント拾うよ、本当に。トーク力ないだけやんけ。コメント拾うよ。コメントってコメント拾うよって言ってから拾うもんなの。コメント拾う、そうそう。気分好き。ちょっとペース落ちてきたよね。今何分ですか。今ね、29分で429。あー、これ5000いかへんな。いや、1000これいきたいな。リスナーさん拾うんで、どんどん拾っていくんで。マンダラ時代はもうすでにちょっとあれですね、今時風になってきたかな、そんぐらい。マンダラっすか。うん、怖いとこっすか。お前、怖そうなとこ。マンダラだったら暴力店入ってないでしょ。さきさんが言ったら暴力店。それ確信に変わりますよ、噂が。暴力店で噂のね。だからヤンキーしか入ってこないやつってね。嫌だもん、もう感じが嫌だもん、まず絶対言ってない。俺たまたま漫画見てたの。はいはい、斉藤さんだよ。あの GTO の元の、はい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 、めっちゃヤンキーのやつのチームマンダラって書いてあるそれから取ったのかじゃあでもマンダラって神様だよね、一応。ああ、そうなの。宗教のなんかあれですよね。へえ、うん、だから別にそのヤンキー用語とかじゃないけど、うん、ヤンキーがつけたがりそうな文字の羅列よね。いや、間違いない、全部漢字っていう。斉藤さん、コマーシャルって。そう、 CM お願いしますは
安心してください、履いてませんよ。お前を一生幸せにすることが俺の仕事だと思う。運命の人と出会うならイオンインク。イオンインクうまそう。イオンインク。経験者大募集。相方の名前たかし、たかし、たかしよよし斉藤さん、斉藤さん流行ってるよね。斉藤たかしじゃないよ、うん、斉藤たかしは野球選手じゃないか知らない斉藤司だよ、俺ちなみに確か斉藤優衣、優衣じゃねえよ。ちなみに俺優衣じゃないよ、俺優衣だから。優衣、ゆいちゃん、うん優しい衣ってね。なんでゆいにしたの？そう、ゆいだよ。え、ゆいですか？なんかあるの？いや、昔、うん、その、まあ、女装が好きだった時に、うん、まあ、女装好きっていうあれじゃないですけど、ゆいっぽいって言われて、うん、で、なんか一部の方からゆいちゃんって呼ばれてて、うん、まあ、そのまま。あ、そうなの。別に女装好きなわけじゃないんだけど。別に特に意味はないんだ、そんな。好きじゃない、ごめん、全然広まないで、本当に。まあちょっと男好きなぐらいだもんね。そうっすね、イケメンがちょっとサクッと、もうこれコマーシャルになっちゃう。あれずっと出てるっす。もう一回コマーシャルいけんじゃない？もう一回、もう一回、ああ消えちゃった。しようとしたよ。だから佐々木さん、はい、自分のイベントの時は大体女装します、僕は。そう、だから来月何しようかと思ってるんですよ。俺、あさって何のコスプレしようかな。そういうバースデーをするもう決まってるんすか？いや、決まってないんだよね、まだ。どこ行くやろ？リーゼントっすか。髪の毛足りるかな最近ハゲたって噂だからまたストレスを抱え出したの？いや、あの、円形脱毛症はもうあの3年前からずっとありますけど残らずすごいよな、円形なくなれへん。あるっすか？あのね、1年で、あの、一回りずつ大きくなってくる。わかっとる。もう、全然笑われへんわ、この話俺もちょっと言ってる本人ちょっと笑ってるけど辛くなって。いや、でも、俺なんも思わないですよね、もう今更。あるのは当たり前みたいな。あ、今日もう元気だ、つって17年やったっけ？17日です、バースデーは。あさってか。あさって木曜日、17日。たくさん早めに来てくださいね、来るなら。早めっすよ。かもられてるやん、これ。ちなみに僕も来月あるんで、お願いします。クソどうでもいいわなんでですか成長した姿。体型だけに成長してんの？ちょっとでも感慨深いでしょ、まあ、勝手に思ってるだけですけど。そんなに思い込みはない、まあ、なんだよ、つまんねえな。定休が金曜日なんですよ。なんで、イベントは木曜、休み前にやることが多いですね。みんな潰れちゃいますからね、うちみんな酒弱いから。イベント日の次の日結構きついですよね、営業だと。名古屋から行きます。めっちゃ気合入ってるやん感謝するわ、もう。ほんとありがたいですよね、名古屋。手羽先か。でも休みの前にしたいよね、特にバースデーとか。じゃないとこう気分よく飲めないっすね。明日休みだからって言ったら飲めるけど、たくさん。だってそもそも何時に起きんねんっていう話だしな。間違いない。交通費出して、なんかバースで来てくれるんだったら交通費出しますね。3000円で来れるよ、バスなら6時間で来れる。うん、新幹線の一番上位ぐらいかな。苦労させるけど名古屋な。名古屋ええとこやで。この間境行ったな、サンシャインに。ああ、仕事でたまに行ってるよね、ゆいも。忙しいよね、お前。忙しいっす。忙しい。見た目によらず忙しいでしょ、この見た目。太るし髪明るいし。ストレスやけど忙しい
5000円は欲しい、5000円は欲しいだって。5000円って言いながら払うかな。来てくれるんだったら全然払う。領収書を持ってきてもらったら5000円渡すんで。ちなみにどれくらい前飲んだら、お酒の種類にもよるんじゃないかな、うん、あと時間帯、あとテンションね、その日のテンションは飲んだら、テンションがめちゃくちゃ高い時って自分の限界が分かんないですよね。どこまで飲めんのかと。さっきさん、俺酔っ払ったのそんな見たことない。1回ぐらいしかない。あ、本当に。まあ仕事しないから、しないから飲むということを放棄してるでも結構飲んでる。さっきさん居酒屋行ったら酔っ払ってるよ。なあ、最悪よ。もうアルプス最悪ね別に最悪でもないけど暴れたりしないからいいじゃないですか。え、さきさんの下げすぎですよね。寝る、テンション上がる。やつらが寝かしてくれたらそれでいいから気分やだな。最近でもやばいで、フラッシュ。なんすか、俺のこと誰も起こさへん。みんな寝てますもんね。違う、みんな普通にお疲れ様でしたって帰っていくいや、ですか。うちもそうっすよ。いいじゃないですか、まだあの、東亜のあれで一人っす。怖いっすよ、あれ。怖くないっすか。俺はないですけど。なんかね、いろんないい噂があるもんね、あそこね、うん、あそこだってなんか飛び降りがブームなのらしいですよ。あの流行りはありますからね、どこにも、うん、俺でも寝起きとかもめっちゃいい方やと思う。寝起きいいっすよね。もう多分いいっす。大ちゃんの酒癖もあるさ。だから大ちゃんやめとこうよ。大ちゃん、いいんだけど。大ちゃん神だね。大ちゃん酒癖悪いよね。大ちゃん悪いよ。寝起きはいいけど酒癖悪いよね。大ちゃんだぞ一番飲める人は。いやー、グループで一番飲めるの誰でしょうね。やっぱ代表じゃないかな。いや、グループで一番飲めるっつったら、いや、翔ちゃんじゃない。あ、そうですね。意外と長いし、潰れへんし。あ、翔さんは強い俺でも貝と一緒の量飲めって言うと無理やと思う。確かに絶対に量だけは飲めますからな、弱いくせに。羨ましい、本当にお酒飲める人羨ましい。俺はジンジャーエールで精一杯も間違いない、本当にジンジャーエールでむしろお腹いっぱいって言って酔ってやつ大体ビール飲んでる。炭酸もんが怖いもん注いで泡立ったら怖いもん泡恐怖症ビール飲めないさん飲めますよ、多分。多分の飲めるっていうか飲みたい人だね。でも分かります、僕もお酒は強くはないんだけどでも強い弱いってよく分からへんよな。分かんない、分かんない。だから早く酔っ払ったからといって弱いわけじゃないし。意外にね、初め司が強い。ああ、初めっす。あいつ名前変えましたからつかさになったそうどうさん。あのでかいやつ、そうでかいやつ、のっぽ結構好きでしょ、さっきはじめ何だかとおるな、うん、結構何だかとあいつにご飯おごらされてる俺そう、そのイメージ。いや、今ふと我に帰った、うん、結構さっきさんにずーっともらってるなと思って。いや、面倒見がいいんだよな。だって、おんでも行ったら、うん、じゃあ、ランとたまに行くやん、ご飯で。はいはいはい。なんか、ニコイチみたいになってんだもん。ランのとこに行ったらはじめおるみたいな。うちの従業員、まあ、フラッシュもそうかもしれないけど、誰か一人誘われて、おっしゃ行こうっつったらみんなついてくるんですよね、基本的に。仲いい、仲いいから、だからそうだけど。俺、一応別店舗やでいいけどね。いや、まあまあまあ、変わんないですって。まあ、ちなみに俺さっきまでアタルさんと飲んでてんけど。あ、そうなんすか。ああ、アタルさんと飲んだんすね。そうそう。夢とおじちゃん。夢とおじちゃんともさっきまで一緒に飲んでたよ。夢さん、参入すると思った。いや、なんか勝手に来ちゃうから心残りがあるっつって帰ったどういうことなんかあるだろうそう、なんかあるみたい。ゆめちゃんは今日心残りがあるから帰った。来週出るよ、安心して。安心してください。安心してください。安心してください、本当に来ますよ。ほんと振り方悪いわ、適当、マジでほんと適当でも正確な振りされてもさ、ちょっとプレッシャーだよねまあまあ、そうなんだ。どうしようって俺が正確な振りしたら全然思んないよ多分お前ら俺のこと呼ばんくなんだよ。いや、それはまだ大丈夫です。もういいやつって。安心してください、まあ、安心してください大丈夫です呼びます、呼びますよ、ほんとに。だってお前、ホストクラブにこんな敵なやつ一人ぐらいおらんかと思んないで
さきさん無理早えよ思いついたな俺。みんな大丈夫だよ。何が大丈夫？よくわかんない。何？プレゼント思いついた。何？あのさきさんの誕生日の時行ったとこにしましょうよ。どこ行ったっけ？誕生日祝いしたあのバーの隣のなんかしみじみ飲んだじゃない？ああ、はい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 、あ行ったね。あそこの連れてください。ああそこいいな。うん、なんすか？なんで俺飲まなかった？いや別にいいじゃないですか。勝手に参入してくんない？いいじゃないですか。パスタ屋さんあるじゃん。はいはいはい。あそこなんか普通にお酒とかも美味しく。あ、そうなんですか。うん、そこでさきさんの誕生日の時二人でな。うん、二人でご飯食べた。お祝いさせ、お祝いさせてくださいって。美味しい。可愛い後輩だな俺。ねえ、自分でアピっちゃおう。俺は何くるんです。まだ俺自転車買ってもらってないですよ。買うっていう約束したっけその前の俺。あ、むしろ自分で買っちゃいました。にいらねえ。はい、さきさん焼肉でもいいっすよ。食べへんか。トンちゃんすか。トンちゃん焼き肉じゃねえでしょ。トンちゃんはジョップサル。よく来たな。3ヶ月に1回ぐらい来たよね、トンちゃん。トンちゃんいいっすね。でも最近俺家でサムヨプサルとかやるんですよ。え、家でできるんですか。家でできる。あの産地なんかやってるから、まあ焼肉に、焼肉に付随してサムヨプサルでくるんで食べるぐらいのもんだけど。お前めっちゃ暇やん。まあ、暇っすね。うん、暇なんか、迎えてきたな。さきさん、韓国のハーフだもん。いや、俺韓国人やから、ハーフじゃなくて。ここみんな多分そうじゃないか。いや、やっぱここは違う。いや、巻き込みたくなるじゃないですか、やっぱり。いいっすね、やっぱ二人とも美形ですね、加えてみたら。だって俺韓国人やん。羨ましいですね。さあ、あんま言わない方がいいんじゃないですか。あえて流す。捉えようによっちゃ。生粋の韓国人。俺だから新大久保の人みんな兄弟だった。まあ間違いない、本当に。誰が日本人、誰が韓国人がよく分からんけど。分からないですか。分かんなくない？あれ分かるの？いや、俺は分かります。分かるんだ。全然分からん。で、最近ちょっと聞けるんですよ、言葉が。喋れないんですけど、聞けるようになって、韓国人の男がすれ違うために悪口を言うんですよ、俺。それはお前もそれ聞けてんじゃなくて、被害妄想なんじゃん。いや、本当に、俺分かるんですよ、聞けるのは。大体、あの派手髪のやつって言われるんです、デスられる人間。ちょっとへこむ、それ。出勤前にへこむ。やんじゃん。新大久保で働くことをやめればそこまで行ったら、まあ、その選択肢もありかなと。最近新大久保なんて最近行ってねえな。あ、行ったわ、先月行ったな。でも用なくない？あの辺でも飲み屋多いじゃないですか、割と。まあ居酒屋みたいなの多いけど、うん、変な人が多いですよね。だからうちのブーちゃんを誘ってたまに行くんですよ、あの辺。誘われてない？ん、違うブーちゃんの誘ったあれまだブーじゃないですよ、これ。たまにサムギョプサル食べたら美味しいよね。うまい。美味しい。僕、昼休みとか一人で行きますか、サムギョプサル。一人で。いや、ほんま、かっこ笑いやん。はい、あざす。あんな一人で行くもんちゃうもん。あざす。2、3人で行くもんやもん。ちゃんと一人前だけくれるんですよ、ちゃんと。へぇー。特別ね、っつって。また来たのって言われる。気使われてるやんけ、そう、ちょっと。韓国人に特別を受けれる待遇なの、お前。すげえな。やっぱ珍しいんですよ、あそこで日本人が働いてるの。あ、日本人が働いてるの。日本人で、しかも男ってあんまいないんですよ。大体女の人しか働いてない。日本人いないよね、あそこね。いないです。だからなんかちょっと待遇されてるだと思ってる、勝手に。いや、待遇されてるやろ。うん、だってサムギョプサル大体2人前からって書いてあるよね。そうです、大体そうですね。でも安いですよね、サムギョプサルは。まあ、ゆいさんぐらい売れてりゃ安いっすよね、その業者ね。いやいやいや、俺は松屋でもちょっと高い。バカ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 、正直。何ですかそれは。怖いもん、もうサムギョプサルなんで食べんのが。いくら会計飛んでくるか分かんないな。本当に会計の時が一番怖い。本当恐ろしい、恐ろしい。ちょっと震えながら財布出すもん。恐ろしいよ、本当に。あ、次さきさんの番です。あ、コマーシャルですよ。
さあ、ずらり並んだ最強コンテンツ、早速ご紹介しましょう。まずはナイトチューブ最大の武器であるレギュラー番組から、 Here we go。 毎日スタジオから生配信される個性豊かなホストチャンネルは歌舞伎町だけで60番組。もちろんお店もホスト情報も完全にフォロー。ツイキャスで日本全国のホストの今を一望できます。サイトのタイムラインは今しかないタイムセールなど、リアルタイムに集客へつながる日本一ホットなタイムライン。ライブマップで今を楽しめるお店やサービスが一目瞭然。ナイトチューブではホストになりたいという日本中の希望者に自らアピールできる場所を提供。やばいっしょナイトチューブ、試した人から面白い。嫌だね。いやでも俺親父は嫌よ。なんか嫌よ。子供できたらなんて呼ばれたいですか。パピー、ダディ、親父、お父さん、父ちゃん。おとんでいいかな別に。ああ、でもそっか、関西の方だとそうなのか。俺でもお母さんは何々ちゃんって呼ばしたり。だからカイちゃんとかユイちゃんって呼ばしたり。なんか可愛くない？うん、まあ、子供がちゃん付けお母さん。なんかいい感じ。でもなんか先が見えてますね、ちょっとそこが悪くなりそうな。積んでるもん、うん、できてもない以前に積んでる。うん、父上。母上。父上ね。うん、おはようございます。武士やお父上。子供が好きじゃないから何とも言えない僕。あ、そうなんだ。はい、お前でもこの前子供蹴っとったよ。そうなん、バカバカバカ。見てる見てる、みんな。もうアウトだよ。どんなやつらやろ。もう G エンドだよ。今日ホスラブ炎上だな。ホスラブ見てるやつ多すぎるやろ。ユイ子供蹴るってつけ。ホスラブからやってまいりましたみたいなリスナーだったじゃん。逆にホスラブでこの番組知ったみたいな。本当にろくでもねえな。でも俺もおっさんになって子供好きになった。昔めっちゃ嫌いだったもん。いやなんかダメなそれ。なんか子供だから可愛いっていうのが俺嫌いなんですよ。みんな可愛い可愛いって言うじゃないですか。いや可愛いよ。いや意味が分かんない。ほんとブス。子供嫌いやお前普通に。じゃあブスじゃないです。ただ嫌い。可愛い子は可愛いです確かに。芦田愛菜ちゃんとか確かに。あ、あいつも嫌いだな。俺でも子供嫌いやけど姪っ子嫌い。あ、じゃあ子供好きやけど姪っ子嫌い。身内ですか。すっげー3歳ぐらいのに頭めっちゃ切れんの。誰に言ったのかな。お姉やろな。すごいよ。マジですか。この前一緒にご飯食べたの、はい、で喫茶店行って、うん、その子供はアイスを頼んだの、うん、で俺おじになるやん、うん、でお姉がほらおじさんにアイスあげなっつったら孫でめっちゃ首振んの。マジですか。で半分以上食べた後にいらんくなったら、うん、はいっつって、お前飽きたからめっちゃ俺に渡してるやんみたいな。容量がいい。こいつどんだけ頭切れる育ちしてんの。そんなことあんのかと。育ちがいいんじゃないですか。遺伝子すげえなと思って。俺はおとなしく食べたよね。可愛くないな。でももうそういうの。確かに。あ、純粋な子供っていいっすよね。でも自分の子供ってまた変わりそうよね。あ、自分の子は絶対違いますよ。だって人の子供も可愛かったよ。いやー、俺親友が子供3人の。マジっすか。うん、超可愛かったやっぱり。さきさんは何人いるっすか。俺63。多いな。そんなもんすか。だから結構大変やん。俺11人何人妻いるんすか。一夫多妻っつってね。国が違うからさ。国が違うから。どこでしたっけ。ちなみに韓国は一夫多妻じゃないですか。なんなら韓国下手したら一人っ子政策やから。そうですね。でも俺結婚したいな。そう、結婚したい。いやマジで最近ちょっとやばいっすね。結婚したくて。いや結婚ってか体型。体型もそうなんですけど、リア充を求めて。でも結婚したから リア充かどうかまだ別の話じゃない。リア充がいいんですよね。勝手にしろいじゃん。本当に。いやだからできないから言ってるんじゃないですか。リア充と結婚も違うやろ。
まずでもリア充をしないと結婚っていうのが見えてこないじゃないですか。分かるな、結婚したらめちゃくちゃリアルがなくなるかもしれない。充実せえへんかもしれない。現実を考えちゃうと、それこそもリア充どころかリアルリアルかもしれない。くどい出川みたいな。え、はい、リアルに似てないか。終わっちゃう。おしまい。解散しない。見なくていい。そんな見なくていい。結婚するならどんな女と結婚したいんだ。それ行こう。金持ち。家庭的。金持ち。はい。クズ一人。玉の輿に乗りたい俺は。クズ一人います。楽して。クズが一人いますもん。いやいやいや。逆玉の輿ってやつ。いやでも多分僕結構尽くしたいから本当に。なんかでもどうなんだよ。強い人がいい。お金とかも管理ちゃんとできる女の人だ。ああまあそれは間違いない。そう。それは間違いない。引っ張ってくれる。なんでもくら。なんでもね。何？尽くしてもらったら。姉さん女房的なのがいいかな。まあ可愛いは前提で。とりあえず料理ちゃんとできる人がいいな。ああそれ、あそれ。それないですよね。外食でもいいよ。うわー無理無理無理。お前な子供できたらどうするの？毎日外食するの？はい。子供はだってもうほらミルク飲ませて。毎日産業されるよ。子供毎日ミルクって何歳までそれ育てる気や。ミルクとキムチで。で育った。育てるしかない。絶対育ちたくないその家に。安上がりだよ。料理を絶対大事。でも浪費家は絶対嫌っすね。嫌やな。浪費家だけは絶対嫌。これちょっと雑だな。これ見えない。みんな見えないかもしれないけど。喧嘩強い女性とかよくわかんないね。なんかどう強い。強い女子は別に求めてないな。まず喧嘩したくないしな。そうもうダンブ松本とかと付き合う。女子プロ。なあダイヤモンド関西サムギョプサルとか4人前ぐらいいきそうやん。しかし字が見えねえな。見る。いや俺でも意外と俺こう見えて奥さんとかできたら手つないで買い物とか行きたいの。いや行きたいっす。じゃあお前似合うやん。なんかそういうのが。そうそうそう。マジっすか。手つなぎたいっすか。うん、手つないで買い物行きたい。だからもうまさにあるね、子供を間に挟んでみたいなレベルでね。あーまあちょっとそれいいっすね。こう浮かせながら、うん、たまにね。あーあーやっぱ結婚したいな。テレビでよくあるね、うん、お前さんめっちゃ子供嫌いと思ってた。言ってた。やっぱ憧れはある。好き感なかった。憧れはでもうちの弟親が子供嫌いだったんですよ。でも自分の子供できたらやばかったんです。だから、いやそんなもんや、結果甘えさせられてこうなったんです、僕は。カホが。お母さんありがとう。お父さんもありがとう。今は泣き。話重いわ。拾うこともできんわ、そんなもん。ごめん、います。普通にいます、多分、どっかに。でも俺、やっぱり25超えたから子供好きになったな。年ですか、やっぱ。いや、年も関係あると思うけど。あと、自分の遺伝子持ったやつがどう育つんやろと思う。確かに。これに似たら最悪やなと思うけど。性格悪く。だから奥さんに似たら、ちゃんといい奥さん捕まえなからな。まあそうっすね。いやでもどうなるんでしょうね、さきさんなんか、ね。子供できたら。結婚式呼んでくださいね。絶対呼ばへん。なんで意地でも呼ばへん。なんかカラオケで歌いますよ。余興やるからね。しかもお前のカラオケで別にありがとめるわけやし。小袋歌います。お前別にプロじゃねえし。いやいやいや、ちょっと上手いですよ。本当に。気持ちの問題でしょ。あ、じゃあビッグバン歌ってもらおう。あ、歌いましょう。勇士連れて行きます。あ、じゃあいいわ。やっぱいいわ。勇士ごめんね。でも結婚するなら式とかちゃんとあげたいですよね。僕ウェディングドレスを着させてあげたい。どう思いますかこれは。いやでもあれらしい、今だって周りしないですよみんな。結婚式あげる方が離婚しにくいねって統計上。ああ言いますよね。うん、らしいよ。へえ、ちゃんとしてあげたい、そういうのは。なんかそういうのはあんねんて。で結婚式はやっぱり女の子の方が仕上がりますからね、夢っていうのか。でもさ、俺ら最近行ったよ、うん、やっぱりいいよね、いいああいうの見ると。あれ見るともう幸せ分けてもらえた。ちょっと正直恥ずかしいけど、うん、感動しました。やっぱりいい、うん、あするする。あ、結婚したいなと思えたもん。思いますよね、うん、確かに。分かる。あれはやっぱりいいね、結婚式は。
ただ正直あれを見ながら俺はいつ結婚すんのやろと思ったけど。え、いつまでにとかあります？いや俺25で結婚してる予定やった。いや間違いない、僕も25だった。俺も30には子供がおって一軒家に住んでる予定やった。はあ、はあ、で庭にゴールデンレトリバーがおる予定やった。何も育ってない。確かに何も叶えれてない。残念ですね。人生って難しいっすね。なあ、うん、まだでこなんで、うまいこといかねえぞ。望み通りにはいかねえぜ世の中。ホストな。なんならもう歌舞伎町におる予定じゃなかったのかな。いやそれは確かに。いつの間にかベテランになったわ。いつまで言えるんだろうな。いやほんとね、これよく聞かれるけど、いつまでホストするのって。わかんないですよね。いやいや、こっちが聞きたいよ。こっちが聞きたい。逆に辞めるビジョンもないし、かといって40歳になった時にやってるかっつったらやってないだろうし、もう何もわかんないですよね。いや、どっちのビジョンもあるよ。辞めるビジョンもあるし、辞めてないビジョンもあるけど、先があればね、ちゃんとなんか考えてることが、自分でお見せしたいとか。いやいや、喜んで地元帰るの。いや、俺ももう帰りたい。もう多分もう辞めたら2日後にはもう引っ越し屋さんに出る。音速だな。もうこの街に用ないもんでしょうね。いやもう楽しいんだよこの街は。いや楽しいですよ確かに。いろいろ全部あるし揃ってるし、いい仲間がいてね、面白いけど、なんかね、自分の人生を深く考えた時にどうなるんだろうっていう不安はやっぱり多少でもあるよね。俺多分逆に今昼食やりたいもん。あー俺アルバイトしたい。うち来ます。今人手不足ですけど。なんか居酒屋とかでアルバイトしました。何月までやってくれる？ちなみにあのでもあの夜勤になるんですけど。わあ喜んで喜んで。結局時間って一緒やん。営業後酒飲むか飲めへんかだけやん。工場地帯で。工場地帯本当に困ってるんですよ、ね、切ない。工場地帯切ない。だから俺が今もう出勤できないんですよ、フルハウスとかに。あんまり子供がホストしたいって言ったらどうする？ホストあんのかね、その前その時代に。いやまああるんじゃないですか。言っても20年30年後とかじゃないですか。あ1分前もう1分前なんだ。あ、ね、17日の成人障害じゃないの。じゃあ最後に、17日バースさせていただくので、もしよかったら交通費も出すんで5000円までなら名古屋から1人で名古屋からお待ちしております。以上。早い時間から来てね。でも12月誕生日ってなんか複雑よな。クリスマスもあるから確かに。もうそうですか、なんか今年の締めくくりみたいなオーラが出てくるやん。だからバースデーこけたら転んだらもう年越せないですもん。なあ永遠の2015年。プレッシャーすごそうやな。本当に楽しく年越しできなさそうや。確かに。まあクリスマスがイベントは楽しいですからね。助走するよまた、うん、またするの。はい助走します。まあそれはさておき17日、うん、バスがあるんで早い時間から来てください。テキーラはいりません。ありがとうございました。バイバイ。そらいらねえわ。テキーラいらねえ。そのいてビクビクしてては掴めないような宝、歯食いしばって胸を張って茨の道行け侍よ。強くなれ強くあれ、自分に負けない心持って、産んだ子供養いこの国を背負う侍たちよ。強くね強くあれ、自分を生かした道を持て、夢や希望忘れた若者を奮い立たせ侍よ。この番組はロランのスポンサーの提供でお送りしました。